時矢カンパニー代表の関根です。これから長男、と一緒にですね、サッカーに行きます。おばさんサッカーということで、今日ももしかしたら人数少ないかもしれないんですよね。そう、今日ゼミでサッカー経験者の辻さんに教えてもらった、サッカーはイメージのスポーツだということで、記録を見ながらですね、自分がいけるところをイメージしながらちょっとやっていきたいと思います。帰ってきたらまた落ち込んでるかもしれませんが、それでは。